イバルです、今回もルートートチャリティーイベントに参加させていただくこととなりました。今回のタイトルはシンプルライフです、私自身がすごくここ1年なかなか人に会えず、一人の時間っていうのが非常に増えた1年だったと思います。そこで自然の中に遊びに行ったりとか、エコの生活をしてみたり、そんな時間が増えました。そこで今回は私人生初めて草木染めっていうのをちょっとこれで挑戦してみました。タンポポの花とか、そうですね、玉ねぎの皮とかいろんなお花を使って、こんな風に染まりました。手に取っていただく方に気に入っていただけたらなと思います。よろしくお願いします。